出雲が各国との連携を図っている昨今、日本の問題点が見えた。現時点で対中有事が起きた場合、陸上自衛隊が必要な弾薬は、現在の20倍以上と見積もられており、弾火薬の補給が、ママ視線能力を左右するのは間違いありません。一方で、弾火薬のメーカーは、取得、調達分野に関心が偏ってしまう日本の防衛産業強化において、どうしても見過ごされがちな存在でもある。今回は、撤退や倒産が相次いでいる弾火薬産業の現状と取るべき施策について一緒に考えてみましょう。仮に、今すぐ対中有事が起きて、沖縄の離島などへの侵攻を想定した場合、陸上自衛隊は、迫撃砲やロケット弾などの弾薬が、現在の20倍以上必要と試算していることが明らかになったと、2022年8月13日の産経新聞で報じられていた。しかし、その有事で活発となる日本の弾火薬メーカーは、利益率の低さや、後継者不在による倒産や撤退が相次いでいるのが現実だ。日本は、四方を海に囲まれた島国であり、有事の際の補給が著しく困難になる可能性が非常に高く、弾薬の輸入への依存度が高いことは、日本の戦争継続能力に直接影響すると言っても過言ではない。令和4年12月16日に、岸田文雄政権は、新たな国家防衛戦略及び防衛力整備計画を発表し、防衛産業を強化していくと宣言した。日本政府は、防衛力の抜本的強化に危機感を募らせているが、実際に防衛産業がこうした変化に追いついていないのも事実である。そこで、弾火薬生産を統合管理するアメリカと規模の経済を実現するヨーロッパに焦点を当ててみても、弾薬の潜在的な不足リスクは、当初の世界中の人々の予想を覆して、大規模な通常戦争となったロシア・ウクライナ戦争で再認識される格好となった。アメリカ及びヨーロッパでは、当然だが、火薬は防衛基盤を支える重要物資とみなされており、積極的な施策を取ってきている。アメリカでは、政府が所有している施設及び、軍の交渉を民間企業に貸与する形式、いわゆる GOCO モデルによる生産が行われており、施設及び設備投資を政府や軍が負担することで、弾火薬企業の財政的負担を緩和しているのだ。GOCO の長所としては、次の4つが挙げられる。1、民間等の人事、調達、会計管理、競争原理等による管理運営の効率化。2、政治的変動の影響を避け、独立性と方向性の確保3、民間への技術移転による経済の発展4、官民の資源共有と相互交流による相乗効果への期待。一方で、GOCO の欠点としては、次の4つが挙げられる。1、政府の多量資金の投入により、管轄官庁の権限が強化しがちである。2、運営契約者により、研究所の管理、運営に差異が出る3、研究開発の成果が運営契約者に流れがちである。4、監督が形骸化する可能性がある。そして、技術移転の観点からは、GOCO 方式により、国の技術が民間に速やかに流れていき、それが国全体の技術の向上、経済発展、民、生の向上につながると期待されているが、一方では、研究開発の成果の多くが、運営契約者に流れがちで、自由競争の建前から不公平が生じる可能性があるため、これらの理由をまとめると、適切な法制による公平性が必要となってくると思って間違いありません。弾火薬の調達及びロジスティックスは、米陸軍令下にある統合受品コマンドが一括して担っており、同司令部は、政府が施設を貸与した弾火薬工廠での生産及び保管に関しても、米軍全体の需要や備蓄計画を踏まえた上で管理、監督しているため、その信頼性も高く評価されている。また、2019年には有機的産業基盤近代化計画が策定されており、軍民共同で15年をかけて、米陸軍が所有する23カ所の車両基地、工廠、
弾薬工場の施設をアップグレードするほか、機械・工具への投資、優秀な労働者の確保・採用、生産・製造方法を改善する取り組みが行われている。一方、ヨーロッパでは政府所有の交渉による弾火薬生産は主流となっていないが、欧州各国の陸上装備・ミサイル製造企業が合併することによって大規模経済を実現していると言ってもよいだろう。その一例として、2015年にはドイツの陸上装備企業 KMW とフランスの防衛企業ネクスターが合併して、KMW タスネキシタールディフェンスシステムズ、略称 KNDS を設立している。これによって、KNDS は世界中の多くの軍隊に軍用陸上システムを供給するヨーロッパ有数のサプライヤーとして発展し、フランスとドイツに生産ラインを持つようになり、世界中で産業提携を結びながら共同で事業展開することができるようになった。また、ミサイル分野では2001年12月にヨーロピアン・アイロナウチク・ディフェンス・アンド・スペース・カンパニー・ EADS、現在のエアバス・フィンメカニカ、現在のレオナルド・ BAE システムズの誘導ミサイル部門が合併した MBDA という企業が誕生している。さらに、研究開発を効率化するため、ヨーロッパでは、防衛装備協力協同機構、OCCAR が、弾火薬を含む防衛装備品の共同開発プログラムを管理しており、そこには、ベルギー、フランス、ドイツ、イタリア、スペイン、イギリスなどの6カ国が加盟している。また、個別プロジェクトベースで言うと、FSAF、パムスと呼称される次世代地対空対ミサイルシステムのプロジェクトで、フランス、イタリア、イギリスの3カ国が共同開発、調達を行っている。ただし、これらの取り組みも、実際の有事には不十分である可能性が、ロシア・ウクライナ戦争、あるいは台湾有事などのシミュレーションでも明らかとなっている。ヨーロッパにおける戦時体制への大転換は、欧州全体にサプライチェーンの危機をもたらし、防衛メーカーは、ウクライナへの供給を維持するだけでなく、国内の備蓄を補充するために生産量を増やすのに苦労しているのも事実である。一説によると、ウクライナは1日に5000発から6000発の砲弾を発射しているらしいが、これはロシア・ウクライナ戦争以前のヨーロッパの小さな国の年間発注量に近いという話があるくらいだ。急激に需要が増えたにもかかわらず、新型コロナウイルスのパンデミック後の長引くサプライチェーンのボトルネック、生産能力の不足、一部の爆薬のための重要な原材料の不足が重なって、現在の生産量を急増させることは不可能に等しいだろう。特に、弾火薬に関しては、爆薬用の化学物質、信管や砲弾の薬莢用の金属やプラスチックに至るまで、材料の調達が間に合っていないようだ。現時点では、仮定の話となるが、米 CSIS 戦略国際問題研究所のシミュレーションによると、台湾有事が起きたら、米軍は、長距離精密誘導弾など一部の弾薬を1週間以内に使い果たす可能性が高いと言われている。3週間のシミュレーション戦闘で、米軍は、通常5000発以上の長距離ミサイルとして、4000発のジャズ、ム、450発のルラスム、400発のハープーン、400発のトマホーク陸上攻撃ミサイル TLAM を使用していた。これらの大量の弾火薬を消費すると、その後のアメリカが紛争を長期化させることに支障をきたすとともに抑止力を弱まってしまうだろう。しかも、アメリカのように政府の弾火薬生産への関与度合いが強い国でも、決して少なくない数の工場では、需要急増に対応する生産能力の整備に対して最低でも18から24ヶ月を要すると言われている。おそらくこのリードタイムはロシア・ウクライナ戦争、国際経済、雇用や人材確保上の課題などによってさらに長期化する傾向にあると見られている。また、弾火薬工場も増設に強い制約がかかることも生産能力を増強する障害となる一方で、偶発的な爆発から民間人を守るため、企業は工場と周辺地域との間に十分な利確スペースを確保しなければならない。もちろん、日本固有の課題も存在しており、
弾薬生産の効率化、集約化に先駆けてきたヨーロッパ各国及びアメリカですら、その不足に直面するという事実は、日本にも厳しい現実を投げかけている。